これは河童の絵が描いてありますけれども、ここに僕の絵が描いてある妖怪カシシという楽器です。このカシシはここに取っ手のようなものがついていますけれども、取っ手を持つんじゃなくて人差し指を入れて包み込むようにして持ちます。そして横に振って音を出しますけれども、時々タッタッタッシシタッシシタッシシということで、この楽器の名前はカシシと言います。まずここの絵の描いてあるところの底を前に向けてタッ、それから横に戻してシシシシタッシシシタッシシシタッシタッシタッシシシタッシカシタッカシカシタッカシカシタッカ。練習してみてください。